皆さんおはこんばんにちはうぷ主です。レイムです。マリサだぜ。今日も京都手未払いマインクラフトやっていくよ。今回も作業ね。はいはい露天掘り露天掘り。とっとと始めようぜ。投げやりすぎない？そんなにきついのかな？普通の人は露天掘りなんて経験することないんだよ。実況者なら露天掘りを縛りないようにするけど。縛り？待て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 。これ縛りじゃないの？縛りないように露天掘りって入ってたっけ？思い出してる間に、クロックアップ。待って怖いんだけど。こいつ露天掘りを縛りないように入れてないな。うぷ主一応確認なんだけど。あんた普段マイクラするときって露天掘りしてないわよね？露天掘りしないなら何の目的でマイクラしてるの？こいつ根っからの強靭だったのか。だから私たちとの熱量の差があったのね。もしかしてみんな露天掘りしないの？するわけないだろ。どうやって資材を集めてるの？普通なら洞窟探検とかブランチマイニングをやるんだよ。ダメだこいつわかってないわ。まあ辛抱強い人が世の中いるんだね。ひとまずここから、無言タイム突入。あ、そういえばごめん言うの忘れてた。裏作業してピッケルを交易で手に入れてたのと、足場を作ったよ。足場の糸はどうしたのよ。炭鉱で手に入れた糸で間に合ったよ。そういえばそんなの言ってたな。作業ばっかりで遠い記憶だわ。僕からしたら6時間前の記憶だね。何よその中途半端な数字。取ります。無言タイム継続。
クロックオーバー。無言タイム終了。今回は何も事故らず終わったわね、つまらない。そんな毎回事故があるわけないだろ。毎回見どころは作れよ。1時間の撮影で見どころなんて撮れるわけないだろ。だから作れって言ってるでしょ。それはただのやらせだろ。臨場感を持ちたいんだよ。それで面白くなかったら意味ないだろ。まあ今はただ掘ってるだけだし諦めてくれ。さて今回はここまで。見てくれてありがとうございました。次回はパート30だぜ。うぷ主3度目の正直よ。わかってるよ。次回はこれまでの拠点を案内するよ。それならよかったぜ。それじゃあ次回の動画で会おうぜ。それじゃあ、またね。